さんハモカ、夢の世界のお花畑に住んでいるバーチャル YouTuber の花城モカです。今日は12月25日、誕生花はバラです。バラには愛、美といった花言葉があります。愛と美の象徴として親しまれているバラですが、花の色やつぼみ、トゲにもそれぞれ花言葉があり、とっても多くの花言葉を持っています。赤いバラの花言葉はあなたを愛します、愛情、美、情熱、熱烈な恋。白いバラの花言葉は純潔、あなたは私にふさわしい、深い尊敬。ピンクのバラの花言葉はしとやか、上品、感銘。青いバラの花言葉は夢叶う、不可能、奇跡、神の祝福。黄色いバラの花言葉は愛情の薄らぎ、嫉妬、友情。赤いバラのつぼみの花言葉は純粋と愛らしさ、純粋な愛に染まれ。白いバラのつぼみの花言葉は恋をするには若すぎる少女時代。そしてバラのトゲの花言葉は不幸中の幸い、といった言葉を持っています。全部覚えるのが難しいくらいたくさんありますね。古くから思いを人へ伝えるお花として知られていて、花言葉のほとんどは恋愛に関するものです。ギリシア神話では愛と美と性を司る女神アフローディーテがキプロス島の海から生まれた時、大地が私も神と同じように美しいものを想像することができますとバラの花を生み出したといった話もあります。また昔から青いバラの品種を作ることが世界のバラ愛好家の夢とされてきて、お酒で有名な日本のサントリーが14年の年月を経て開発に成功し、世界初の青いバラを誕生させたといった歴史もあります。そのため青いバラはサントリーフラワーズと呼ばれていたりもします。バラには本当にいろいろなお話があるため、こちらでは紹介しきれないものがたくさんあります。気になった方はぜひ調べてみてくださいね。今日はクリスマスですね。皆さんも色を意識しながら大好きな誰かにお花をプレゼントしてみてはいかがでしょうか。知人に誕生日の方いらっしゃいましたら、おめでとうと感謝の言葉を伝えくださいね。それでは花城モカでした。今日も素敵な一日をお過ごしください。いってらっしゃい。